はい、今日はスタジオプレイヤーさんに来させていただいて、子どもたちの教育についてとか指導の方法とかにちょっとお話をさせてもらってます。お願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、そう、お話をしてたんですけど、埼玉の戸田市議会議員そうですのスーパーレイジングのこと西本先生です。1台なんで2日間レイジングを使いながらなかなか会えない人なんで、いや、僕はじゃあ撮影をちょっと見ときます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。すごいですね、スタッフ側で。え、なんか政策はもともと自分はですね、東京都知事選挙出てたんですけど、その時は動物殺処分でとか笛を買うなとか、はい、選挙に行こうよっていうのを出たん で今はあとやり直しができるとか、そういう方があれですかね、そっちがやっぱ自分の響くんじゃないですかね、僕の場合は、ね、やり直しができるとか。あ、なるほどなるほど。ちょっとやんちゃしそうな子供たちがそうそうそういうのを今はちょっと活動は力に入れる。まあ、僕たちのやっぱ格闘技とかもやっぱそうで、はいはいはい、道を外れてしまったけど、もう一回いつからでもやり直しできるんですよ、はいはいはい、格闘技ってちっちゃい頃の習い事から始まって、で格闘技でもう一回やり直すとか、人生やり直すっていうのすごいやっぱそこで強化はできるので。確かにですね。でやっぱ格闘技でまた心を改めて、子供らにもやっぱその自分らが経験したことをまあ経験してやっぱ変わってほしいっていうのもあるし、そうですね、今の子供らはやっぱゲーム社会も YouTube、もう帰って子供らで遊ぶとかいうのが全然なくて、それがちょっと不安だっていうのがあって、ちょっとでも子供らと接して子供と子供が遊んで、やっぱ昔自分らの場合やったら外で遊んでとかがあったじゃないですか、今やっぱもうゲームとかの世界で遊ぶ、それがもう自分はちょっと変わっていってほしいなっていうのがあって。確かに、それ思いますね。まあ、ゲームもね、一つのコミュニケーションツールだと思うんですけどね、やっぱり人と人がね触れ合って遊んでくれた方がいいなと思いますね。そうですね、子供、自分うちの子やっぱコロナになってからやっぱ人と接することがやっぱ、そうですね、人間に行ってそれでやっぱずっと引きこもっちゃうじゃないですか。難しいですよね。だからコミュニケーション取れない子が多いかもしれないですね。確かに、まあ、全てが悪い、いいところもあると思うんですけどね、やっぱ外に出なくてもすぐ情報を知れるから、確かに行かなくてもいいし、確かに自分たち何でも調べてこう、空手やるときもやっぱ空手バカ一段とかあるじゃないですか。そうですね、例えばそうですけど、やっぱ直接見に行ってわーって、やっぱ今何でも YouTube もいいんですけどね、全部足動かさなくなってるんで、確かにちょっと、要注意は要注意ですよ、しすぎも。うちの子供もそうなんですけどね、今取り上げたりしますけど、まあでも人を思いやる心を持ってくれたらっていう、それはもう自分がやっぱもう、まあ自分も親を見て育ったいうのもあったんですけど、やっぱ親は昔やっぱ自分にも厳しかったんですけど、今やっとこう自分が子供らに接して、親も自分に、あ、そういうのできるようになったんやと、で親が喜んでくれるようになったことが自分にもなんかちょっと嬉しくて、今あって、子供も多いんですよね、うち子供が、うち、ん、も同僚140人生徒があって、はいはいはい、まあ、いろんなね生徒がいるんですけど、あ、どこら辺なんですか。あ、僕は堺で、あ、堺での方で、またぜひ遊びに来てください。僕もちょっと堺で通りますけど、ね、あ、そうですか。選挙には若い人行かないんで、そうですよね。そうなんですよ。投票率今 50% もないんですよね。全然ないですね。まあ、地域によってから、その世界で見ると北朝鮮は 100% らしいんですよ。もう絶対にもう行くっていう。もう 100% は無理でも、せめて7割ぐらい行けば。そうですね。選挙行かない人の方がやっぱ多いんで、だから僕も同じなんですけど、やっぱりこう変化を好む人も、あ、好まない人も多いんで、だからやり直し。なんか僕も、僕はやり直しって、もやっぱ少年時代なんで、もう20年ぐらい前ですけど、
っぱそれでもやっぱ昔のこといまだに言われることも多いんで、まあ、僕はまあ強い方とかいいですけど、メンタル弱い人とかもすぐ諦めてしまうんですよね。やっぱり、ね、中卒だとなんで政治家できるのとかやっぱ言われるんで、中卒とか高卒じゃないとか大学行ってないとかで、まあそういう人もまあいるのも事実ですし、やっぱもうこうそれでもうスーパークレイジー君を見てまたもう希望を持てる人、あでもそれは少なからずいると思うんで、確かに、まあ、こんな格好はしてるんですけどまあこれもあくまで手段であって、ね、最後の目的ではないんで、まあ、本当に普通のスーツいつも着てるんですけどイメージは強いんでそれなんですけど、あでもスーパークレイジー君中卒なのに、いやあいつすげえなっていう人も中にいるんで、確かに、あ昔捕まって悪いことしてやったけどっていう、俺もやり直そうかなって言って、確かに、結構刑務所とかからなんか僕マジ やり直したいんですけどとか、いろんなこう 少年が出てきた子とかも、はいはい、まあ、身元引き上げにやったりしてるんですけど、自分はなんか挫折そうな時の人でもなんかこうサポートできる側になればいいんですけどね、やり直ししたい人が、それが自分は一番、日本の憲法改正って選挙出れるはなんか嘘っぽいじゃないですか、そういう、確かに、みんなを幸せにしたいっていうよりは、確かに、まあ、リベンジをしやすい、まあ、なんか許される過去と許されない、うん、今ほらなんかジョーカーとかあったじゃないですか、うん、電車で、うん、ああいうのやり直すも絶対無理だと思うんですけど、うん、で許される範囲のやっぱ過ち多少絶対あるはずなんで、若気の至りというか、うん、だからそういう人が一番自分は近いんじゃないかなと思ってますね。だからね、やっぱその時やっぱ人の痛みは殴、まあ、格闘技で本当強い人ってやっぱ痛みを知ってるから、うん、いやこうやこれ以上やったら相手死んでしまうと分かるじゃないですか、ですね、はい、今の若い子だと、まあ、若い子という言い方が失礼なんですけど、うん、そういうのを経験したことなくていきなり爆発して人を殺めてしまうっていうのもいますからね、はい、手数だから、まあ、空手は空手の、うん、それでやっぱ指導で、うん、まあ、こういう経験をして、うん、そういう気持ちを持ってもらいたいっていうのが、うん、子供らにやっぱ思う気持ちで、うん、そうですね、うん、本当に思うんですけどね、僕もこう空手の試合とかもあったらたまに見に行ってしまうんですよね、近くにたまたまあったら、あだから、ね、だから勝ち負けもまあ大事なんですけどね、確かに、ね、空手は確かに特に武道ですからね、うん、だから挨拶もあるじゃないですか、はい、こう正座痛い痛いってのが座ってたから、でもやっぱ勝った時の子供の笑顔がやっぱ自分は嬉しくて、やっぱ子供が笑顔になったらやっぱ親御さんも嬉しくなって、うんうん、でも練習は厳しいんですけど、ね、やっぱその時の結果、うん、そういうのがやっぱ評価として見えるじゃないですか、うんうん、勝った時の笑顔も自分はその笑顔が好きで、やっぱ子供らに勝たせてあげたいという気持ちで今頑張らせてもらってるんで、逆にすごいですね、道場何個かには置けてるってことですか、もう1個でも3つあります、はい、今あれなんですかね、やっぱ今の、まあ、体の練習先見に行ってないんですけど、はい、やっぱマスクつけてやっぱやるんですかね、うちはマスクは徹底してやっぱちょっと安心して取り組んでもらいたいなって、まあ、そうですよね、はい、早くマスクも外せるようになってほしいですよね、そうですよねやっぱ正直練習終わる時もしんどいですよね、マスクして、子供ってね、あれですもんね、まあ、遠足がなかったり旅行が、ね、修学旅行とか、まあだから特にまたまん延防止ももうすぐ出るでしょうけど、もう今日から明日でしょ、明日ですよね、まあ多分日変わってですね、もう今日の夜、今日の夜中から変わりますよね、うん、全然またご飯食いに行くのもやってないそうですよね、そう確かに、なんか分かりました、じゃあすいません、今日はありがとうございました、いや全然最後、はい、までなんかいきなりじゃあ一瞬だけ、今度6月参院選頑張ってください、ああ頑張ります、ね、応援させてもらいます、すいません、いきなりたまたま来てお、おっす、ありがとうございます。